これかこれか、むちゃくちゃうまそうやないかい。ちょっと楽しみがすごいね、これ。もう楽しみすぎるこれ。いや、行ってきますよ今から。はい、生まれも育ちも京都のおっさんが京都をメインにたまに全国各地でうまいものを紹介する元祖京都食レポチャンネル、チャンネル登録お頼申します。京都へおいでやすのミスター京都あっちです。はい、本日は、中京区の六角柳のバンバまで向かっていきたいと思います。ほんでそちらでですね、以前動画配信させていただいたもう屋台風の本格焼き鳥バルがあるんやけど、ほんでそちらでね、なんとラーメンを提供されるようになったということで撮影依頼をいただきました。今から向かわせていただくんですけども、本気の焼き鳥バルが作るあごだし鶏白湯ラーメンということでね、いや写真とか見てたらね、むちゃくちゃもうラーメン屋も顔負けのようなむちゃくちゃうまそうなラーメンが提供されているということで、今から非常に楽しみなんですけども、これから早速向かっていきたいと思います。もうお店はね、ほんま屋台風なんで、はい、屋台ラーメン的な形で紹介させていただけたらなと思うんですけども、とりあえず今から向かっていきたいと思います。そしたら行ってくるぜ。ゴーゴーゴートリプルゴー、レッツゴー、行ってきます。はい、ということでね、やってきましたよ、六角の柳のバンバ。こういう形でね、見てください、もう屋台です。屋台ラーメンが楽しめる。はい、ここ本格、炭火焼きバルなんやけど、新たにラーメン始められたということで今から行くんですけど、いや楽しみですね。鳥匠さんです。はい、これやな、限定20食炭焼きバル本気あごだし鶏白湯ラーメン900円、トッピング煮卵青ネギ100円ということです。はい、ということで本日は、柳のバンバの鳥匠さん、やってきました。なんとね、こちらで5月の、頭からですね、本気のラーメンを作ってるということで、はい、今日はねラーメンをいただくんですけども、いや楽しみですね。限定20食なんやけど、炭火焼きバルが本気で作るあごだしの鶏白湯ラーメン、はい、楽しみです。しばらくね、まあ、この緊急事態宣言とかも続くと思うんで、まあ、しばらく続けられるということですんで、はい、今日はそのラーメンをいただいていきたいと思いますんで、よろしくお願いいたします。何時からですか？11時半から3時半まで、はい、3時半まで。定休日は？定休日月曜日、月曜日ですね、はい、了解です。ということでできましたよ、炭焼きバルの本気あごだし鶏白湯ラーメン900円。これすごいね、これアワーですね、アワーラーメン、いや楽しみですね。来ましたよこれ見てくださいレアチャーシューもうまそうやな、これ。いやほんま本格的な鶏白湯、うわーこのスープ、これは見るからに食欲そそられますわ。はい、ということで一杯最強のラーメンをいただいていきたいと思います。いやー楽しみにしてきましたよ、鶏匠さんの本格鶏白湯ラーメン、いただきます。うわうんまうん、すごいね、濃厚なんですけど結構あっさりしてるんすよ。あごだし、トビウオと鶏白湯がミックスされたこのスープ、いやこの魚介系もねしつこくなくてあっさりしたね、香り高いトビウオの香りでむちゃくちゃうまい。うーん、レアチャーシューが2枚入ってます。
このスープと絡んでね、これ最後の一枚になってますよ、これ。なんといううまいチャーシューやねこれ。いや、びっくりですよ、レアチャーシュー。うん、結構ね、肉も分厚くて食べ応えのある美味しいチャーシューになってますよ、これ。もうラーメン屋も顔負けですわ、ほんまうまい。そしたら麺行くけど、麺はね、見てください、これ。あ、全粉麺ですか、これは。全粒粉、全粒粉麺。この鶏白湯に絡む麺、いや、いいでしょう、もうね、もうなんていうか屋台風な場所でいただくラーメン、たまらないっすよ、ほんまに。とりあえずいきます。ゾーメンバゲームじゃない。うまっ、たまらんわ、これたまらん。もうほんま本格的な鶏白湯。いや、スープをね持ち上げるこの全粒粉の麺、うまい。さらっといただける、そんな感じのラーメンです。マスターがね、一味を用意していただいたんで、一味をぶっかけてですね、もうこのいつまでもね冷めないこの美味しい鶏白湯、たまらないっすね。このラーメンは本格的や。スープが止まらない、うますぎて。さすが本気で作った鶏白湯、うまいわ。ほんでこのね、水菜、シャキシャキとした水菜、これもまたね、いい仕事してます。いや、マジでうまかったな。ほんま、そんじょそこらのラーメン屋に負けてへんで、これ。ほんま、本格的な焼き鳥バルが作る最強の美味しいラーメンになってますんで、皆さんぜひね、食べに来てください。ほんまに、もう老若男女、誰でも好む美味しい鶏白湯でした。むちゃくちゃ美味しかったです。ありがとうございました。いや、ついついね、やってまいりましたよ。もう汁まで全部、感謝しました。むちゃくちゃ美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、ということでごちそうさまでした。本日はね、こちら鶏翔さんでラーメン、鶏白湯あごだしラーメンいただいてきましたけど、いや、びっくりするぐらいうまかった。ほんまうまかった。いや、もう一杯食いたい。もう一杯食いたい。もうあのチャーシューもうまいし、全粒粉の麺もうまいし、もうこのね、まったりしたね、もう濃厚やけどあっさりの鶏白湯スープ、皆さんぜひね、食べに来てください。ほんまラーメン屋も皮負けやこれ、はい、いや、最後の一杯でした。ごちそうさまでした。それではチャンネル登録よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。ご視聴いただいている皆様、愛してます。うまかった、最後でした、また行きたいね、はい、皆さんよろしくお願いいたします。ありがとうございました。